チャレルパー34、2016年第1回関西オンエアミーティング、地方圏は神戸市六甲から受信します、どうぞ。ホテルロメオ420ポータブルトゥー三重県どうぞ。はい、各局おめでとうございます。香川 MC36 局さんと大阪の局長さんとポータブル三重県の局長さん確認です。34こちらは長岡ホテルロメオ420ポータブルトゥー三重県石暮峠です。取れますか、どうぞ。はい、了解しました。長岡ホテルロメオ420開局、三重県の稲内石暮峠ですね。新年明けましておめでとうございます。県庁さんになりました。また本年もね、一つよろしくお願いします。長岡1から4人から開局よろしくどうぞ。はい、了解です。 FCA34 関西ミーティング、こちらは長岡 HR420、ポータブルトゥー三重県稲内市石暮峠です。レポート5454 5454お送りします。今年もよろしくお願いします。1年間でまたお世話になります。 FCA34 局お返します、どうぞ。はい、了解しました。長岡大人の420番局5番の4 9 0、稲内さん、ありがとうございます。はい、こちらこそありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。 73、 はい、ありがとうございました。1回で、ね、カンフェもね、キー局で、ね、左にね、六甲さん来てくださいね。ありがとうございましたはい、そうですね、今年ぜひよく伺えればね、行きたいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。各局お待たせしております。2016年第1回カンフェミーティングを実施します、どうぞ。はい、ラローのホテルロミオ420局さん、こちら六甲さんおめでとうございます。はい、了解です。奈良 AI46、関西ミーティング六甲サイド、こちらは長岡 HR420 三重県稲部市石暮峠です。フルスケールで良好にいただいてます。本年もよろしくお願いします。メリット5です、どうぞ。今局さん、峠ですね、稲部市、三重県稲部市石暮峠からの、ね、移動いただいているのご参加ありがとうございます。はい、こちらもメリット5、フルスケールで、ね、非常に良好に協力に入会しております。はい、本年もどうもね、よろしくお願いいたします。コール開始いたします。このロールコールはどなたでも参加できるロールコールとなっております。チェックイン局ございましたらコールお願いします。こちらはキー局岩手ブラボー73ポータブル2、愛知県小牧市白山神社より受信します。名古屋キロ3号51、埼玉 TU390 ポータブル2取れますか、どうぞ。はい、各局さんありがとうございます。名古屋 KT54 局さん、それから埼玉コロの局長さん、いらっしゃったかと思います。ご待機いただければと思います。マイクの方を順番に回していきます。長岡ホテルロメオ420、長岡 HR420 ポータブル2。閉め切っちゃった。ちょっと重なってしまった局長さんね、ご待機いただければと思います。この際確認取れましたのが、愛知 MA48 番局さん、岐阜 TY290 番局さん、岐阜 KY812 番局さん、長岡
ちらどうぞ。はい、こんにちは。岩手ブラボー73、こちらは長岡 HR420、三重県鍋市石暮峠から 5454 です。明けましておめでとうございます。どうぞ。はい、了解です。石暮峠から54ですね。ありがとうございます。本年もね、どうぞよろしくお願いしたいと思います。こちらからレポート53ですね。5353お送りします。石暮峠は雪は多分消えてるんじゃないかなと思いますけどもね。はい、明日あたりね、ちょっと水含みね、そのあたり行こうかなとね、思っておりました。長岡県120番客さん、またの近くでもね、お願いします。どうぞ。はい、了解。そうですね、今年はあの雪がなくね、峠まで上がってこれますんで、水汲みもね、バッチリ来れるんじゃないでしょうか。また後ほどもよろしくお願いします。ありがとうございました。頑張ってください。どうぞ。はい、どうもありがとうございました。またお疲れ、お願いします。ここにて失礼します。岩手 B73 番局、三重市130石暮峠から、失礼します。73、はい、どうもありがとうございました。後ほどもね、お願いします。はい、失礼します。はい、お待たせしました。マイクを回します。今年もどうぞよろしくお願いします。どうぞ。はい、了解です。岩手ブラボー73。無事チェックイン。あ、無事チェックインできました。今年から2エリアに戻ってきました。よろしくお願いします。昨年はね、あの9エリアの方々ね、お世話になりました。ありがとうございます。また9にもね、遊びに行きたいと思いますので、よろしくお願いします。スタート。何それ、ということで今日もね、無事、ロールコールチェックインできました。今年はね、雪が少ないんで、まあ本来1月ね、ここで雪がすごくて来れないんだけど、ね、こんなところにも来れちゃうんで、まあちょっとスノーボードで遊ぶにはね、いまいちなんだけど、まあ無線で声とか上がってくるにはね、快適な冬になってます。とはいっても今日はちょっと、風が強くてね、寒かったです。今年もね、関西ミーティングも伊勢湾ロールコールもね、1年間、続けていくんじゃないかなと思います。この2つのロールコールほんとね、それぞれのエリアのこう、なんていうのかな、地域に浸透してってね、こう仲間たちに支えられてね、ロールコール、オンエアミーティングね、運営されてるななんて思います。関西ミーティングなんかはこう行くとね、来た人にキー局やらせてくれたりとかね、ほんとエリアを巻き込んでうまくね、やってるオンエアミーティングイベントだなっていうふうに思います。最近結構いろんなエリアでね、ロールコール的なイベント増えてきてるんだけども、ぜひですね、こう周りをうまく巻き込んでね、イベントを盛り上げてもらいたいなっていうふうに思います。本当一曲でロールコールイベントってやるっていうよりも、周りとね、うまく、協力してやるといいんじゃないでしょうか。ということで、皆さんも寒い冬ですが、移動運用ね、楽しんでください。以上、長岡 HR420 桃助と伊沢でした。バイバーイ。バイバイ。落ちて、いやちょっとそれ絵柄になるでしょ。いや僕が喋ってる後ろで伊沢さんがあーって落ちてく絵がいいと思う。それは無理でしょ。というかね、終わります。じゃあね。よいしょ、寒い。